世界に告げる。私は神聖ブリタニア帝国皇帝ルルーシュビ・ブリタニアである。バカな、ルルーシュがフレイヤを使ったということは。そんな。嘘だろ。シュナイゼルは我が軍門に下った。これによってダモクレスもフレイヤも全て私のものとなった。黒の騎士だと私に抵抗する力は残っていない。それでも抗うというのではフレイヤの力を知ることになるだけだ。我が波動を阻む者はもはや存在しない。そう、今日この日この瞬間をもって世界は我が手に落ちた。ルルーシュビ・ブリタニアが命じる。世界は